ロシアに派遣された北朝鮮兵が一瞬で逃亡、戦争継続が困難な事態になる可能性が出てきた。2024年にはロシアと北朝鮮の同盟関係が軍事や経済の面で強化され、ロシアは北朝鮮からの弾薬供給を重視し、北朝鮮はその見返りとして食糧支援や軍事技術、衛星技術などの提供を受けていると見られています。特に今年6月19日、両国は包括的な戦略パートナーシップを結び、互いが攻撃を受けた場合には軍事支援を行うことを約束しました。この協力体制は冷戦時代以来の緊密な関係を復活させ、北朝鮮はこれを通じて ICBM や軍事衛星技術のサポートを期待しているようです。加えてロシアと北朝鮮は国際制裁を受けているため、独自の貿易決済手段を模索している点も注目されます。プーチン大統領は10月24日に北朝鮮がこのパートナーシップを真剣に受け止めていることを述べ、両国の軍事協力が進化していることを強調しました。実際10月17日にはウクライナの情報筋がロシア軍が北朝鮮の兵士約3000人からなる新部隊を編成していると BBC に話し、10月23日にはアメリカのオースティン国防長官も北朝鮮の兵士がロシアにいる証拠があると発言しました。この派兵はロシアにとっても計算外の展開であり、北朝鮮の兵士たちがロシア軍との不和や大量脱走といった予想外の事態を引き起こすリスクも報告されています。さらに、中国とロシア、北朝鮮の三国関係に亀裂が生じるという新たな緊張も生まれています。NATO 事務総長のマルク・ルッテ氏は、10月28日、北朝鮮の兵士がロシア西部のクルスク州で活動していると発表しました。クルスク州はウクライナ軍が拠点を置く地域でもあり、この派兵がウクライナ戦争の深刻化とリスク拡大を意味するものとして強い警戒を示しています。また北朝鮮はロシアに弾道ミサイルや弾薬を供給し、見返りに軍事技術支援を受けることに合意していると説明しています。さらにアメリカ国防総省は、当初3000人とされていた北朝鮮兵の派遣規模を1万人に引き上げました。10月29日時点で、訓練を終えた北朝鮮兵士のうち約2000人がロシア西部に向かっており、ウクライナ国境に近い地域への移動が報告されています。一方、フィンランドの大統領は中国を訪問し、北朝鮮とロシアの動きを挑発的であると警告しました。またアメリカのバイデン大統領もこの動きを非常に危険視しており、中国が北朝鮮に影響力を行使するよう求めていますが、現状では中国が北朝鮮を抑えるのは難しい状況です。もともと北朝鮮は中国とロシアの両国との関係を微妙なバランスで保っていましたが、近年は北朝鮮を自国の陣営に引き込む点でロシアが有利に動いています。今年6月の包括的戦略パートナーシップの締結はその決定的な一歩となりました。ロシアとしてはウクライナ戦争で兵力を消耗しており、北朝鮮との協力が不可欠な状況に陥っています。こうして北朝鮮がロシア陣営に取り込まれる形となり、中国と北朝鮮の間には大きな溝ができました。今年7月11日、中朝友好協力相互援助条約の締結63周年記念式典が両国で行われましたが、両国の間にかつての一体感は見られませんでした。昨年の式典では、中国側からは全人代常務委員会の法政科副委員長が出席していましたが、今回の式典には中国人民政治協商会議の外事委員会主任が出席しました。
これは中国側が明確に格を下げてきたことを示しています。また北朝鮮側は8月25日に中国が北朝鮮との国境付近で FM ラジオ放送などに使用する無線局を設置する計画を発表したことに対して、北朝鮮国内の周波数に干渉する恐れがあるとして強く反対しました。北朝鮮がここまで明確に中国に反発するのは極めて異例の事態と言えます。さらに中国大使館の記録からは、中国と北朝鮮間の外交往来が激減していることがわかり、北朝鮮はロシアを後ろ盾にしているため、もはやこれまでのように中国にこびる必要はないと考えていることが明らかです。そのような背景の中で、北朝鮮はロシアへの派兵を含む活発な動きを見せています。10月15日には韓国との連結道路を爆破し、韓国との分断を一層進めました。北朝鮮の国営メディアは10月17日、韓国を敵対国と定義する憲法改正を行ったと報道しました。このような挑発的な動きの背景には、アメリカ大統領選挙の影響があるとみられ、韓国との交渉の新たな糸口を探っている可能性があります。さて、ここからは北朝鮮がロシアに派遣した部隊について焦点を当てていきましょう。北朝鮮がロシアに派遣した部隊は暴風部隊と呼ばれており、その派遣人数は1万人から1万2千人とも言われています。また、ドイツのフリードリヒ・マン財団の10月28日の報告書によれば、プーチンのパートナーとして計2万人が派遣される可能性があると警告しています。さらに、ウクライナ国防省情報総局は10月22日に YouTube と Telegram で心理戦の一環として朝鮮人民軍兵士に伝える言葉という動画を投稿しました。もともとはロシア軍に向けての内容が中心のチャンネルでしたが、今回は北朝鮮軍を対象にした動画が公開されました。動画では北朝鮮軍が降伏する場合、食事や寝床の保障がされることが示され、捕虜には暖かく明るい部屋で迎えられ、1日3食の食事が支給されると案内されています。実際に10月14日にはクルスク州において、訓練中の北朝鮮兵のうち18名が集団脱走し、ロシア軍に拘束されたという事例もありました。クルスク州は戦略的にも非常に重要な地域であり、現在ウクライナ軍約3万人とロシア軍約5万人が対峙しています。ロシアとしてはクルスク州に予備兵力を増派する余裕がないため、北朝鮮に助けを求めたとされています。アメリカ国防総省によると、ロシア軍が北朝鮮兵士をウクライナ戦線の歩兵として配置し始めた兆候があり、すでにいくつかの部隊が到着しているとみられます。しかし、北朝鮮が派遣したのは若い兵士が中心で、戦力として計算できる中堅やベテラン兵士は少ないようです。ウォールストリートジャーナルの報道によれば、最前線に投入される北朝鮮兵士は、金正恩総書記が信頼する精鋭部隊ではなく、10代から20代前半の若い徴集兵が中心だと報じています。これに対して、アメリカの報道はすべて情報操作であると考える意見もありますが、ロシアによる偽アカウントが多数発見されているため、両国の報道を鵜呑みにすることは慎重であるべきでしょう。ロシアは政府がメディアを完全に掌握しており、アメリカや日本のように政府批判が公然と行われる環境とは異なります。また、ロシア側の報道が全て正しいとするならば、ウクライナはとっくの昔に敗北していることになるでしょう。話を戻しますと、北朝鮮が若い兵士ばかりを派遣した背景には、ロシアとの協力関係を深める意図があり、今後も北朝鮮の戦略的な動きには注目が集まると考えられます。現在、ロシアとウクライナの戦争に関して、北朝鮮が兵士を派遣しているという状況が報じられていますが、北朝鮮の狙いや現地での実情について解説します。
まず北朝鮮の派兵において主要な戦力ではなく比較的弱い部隊を派遣している点が注目されます。これは北朝鮮としては同盟国であるロシアの要請に応えざるを得ないものの、自国の主力級兵力が消耗することを避けたいという思惑があるためと考えられます。このように同盟国に対してあえて戦力の低い部隊を送り出すことは歴史上でもよく見られる現象です。また金正恩指導部にとっても今回の派兵は一種の冒険とも言えます。まずはロシア側の反応や国際社会の動向を注視し、消耗しても構わない部隊を送り込むことでその後の戦略を見極めている段階だと考えられます。ロシアを含む国際社会の反応を見ながら今後の対応を決めるという狙いがあるのでしょう。さらに興味深い点として、韓国の情報機関が明らかにした情報によれば、北朝鮮側は派兵する兵士の家族には訓練に行くと虚偽の説明をしているとされています。軍事経験も浅く国内での食糧難に苦しんできた北朝鮮の若い兵士たちは、なぜ自分たちがロシアのために弾よけとして使われるのか不安を抱いている可能性が高いでしょう。しかも命の危険にさらされるよりもウクライナ側に投降することで安全と食料が保障されることを考えることも自然なことでしょう。実際これまでに派遣された部隊のうち、すでに約半数が脱走したと報告されています。人が集まるほど脱走が集団心理として働きやすくなり、ロシア側に拘束されるリスクも下がるため脱走が相次いでいるようです。さらにロシア軍は北朝鮮兵に対して数日間も食料を提供せず、指揮系統や装備の不備に不満の声を上げているとウクライナ国防省が取得した音声記録からも明らかになっています。記録の中にはロシア兵が北朝鮮兵を軽大隊やクソったれ中国人と侮蔑的な呼び方をする場面もあったと言われています。こうした現場での冷たい対応も北朝鮮兵がウクライナ側に投降したいと考える理由の一つでしょう。ウクライナ側もこの状況を見逃していません。もし北朝鮮兵がロシアのために戦場に投入された場合、ウクライナ側は朝鮮語のビラを配布し、積極的に投降を促す方針を打ち出しています。実際、ロシア人兵士ですらウクライナに投降する事例があるため、北朝鮮兵に対しても投降が有効に働く可能性が高いでしょう。さらに言えば、北朝鮮という厳しい監視社会で育ってきた若者にとって、ウクライナに投降することは脱北のチャンスとも言えます。自由を求める彼らにとっては、一度の戦争が人生を変える逃亡の機会として映っているかもしれません。一例として40名派遣された北朝鮮兵のうち18名がすぐに脱走したとされています。現在は1万人規模の派兵が行われていますが、戦争が続けばさらに多くの脱走者や投降者が出てくることは避けられないでしょう。